皆さんこんにちは。こちらは家で飼っている都ヒキガエルの唐揚げくんです。お迎え当初、直後に寄生虫が出ました。我が家でも寄生虫問題でいろいろ調べました。試行錯誤もしました。それらを今日は共有していきたいと考えています。またお迎えする際に悩むであろう都ヒキガエルの毒についても触れていきたいと考えています。糞や寄生虫の映像が流れますので、苦手な方は視聴中断してください。問題ない方のみお進みいただければと思います。どうぞよろしくお願いします。では早速、寄生虫が糞をした際に含まれている様子を見ていきます。茶色い糞の中にうっすらと白い細いものがうねうねと動いているの見えますか？今唐揚げくんが足で隠したあたりのところです。それを拡大してみます。こんな風に動いています。これが複数動いていました。そして別のものがこの白っぽいシラスのようなものです。爬虫類イベントでカエル屋さんに直接寄生虫について購入前に確認しました。カエル屋さんは病院の先生の指示を仰いでいると前置きされて、まず寄生虫は自然界では当たり前のものなので、カエル屋さんとしてはそのまま複数個体一緒にゲージに入れてるため、寄生虫はいる可能性がある。もし気になる方は個人的に病院に連れて行き駆虫する方法もあると説明しました。カエルの毒についても続けて尋ねたところ、子どものいる家庭でもカエルを触った手で目や口を触らない、必ず触れ合った後に石鹸で手洗いをさせることを徹底すれば問題ないとのことでした。カエルの目の後ろの耳栓から出る毒は命の危険を感じた時のみ分泌されるそうです。まず普通の環境では出ないと思われます。またイボからも有毒な粘液が出ていますが、耳栓から出る毒よりも弱いので手洗いをすれば問題ないと思われます。では続いて、実際にどうやって駆虫薬を飲ませていくかを見ていきたいと思います。我が家では市販で売っている犬猫用の駆虫薬を使いました。犬猫用のピペラックスシロップです。内容はスポイトと薬が入っていました。この薬を体重に合わせて容量を守ってカエルに与えていきます。ではこれから与え方を見せていきたいと思います。では実際にやってみます。カエルの口をこのような平たい定規などで開けます。開けられたらすぐにスポイトで薬を投与してください。誰かもう一人手伝ってくれる人がいた方が良いかと思います。私が過去に駆虫薬を与えた時ですが、痛々しいことをしたためにカエルに嫌われてしまいました。薬をあげたら10日間休んで、またあげて、また10日休んで、また薬をあげるというふうに様子を見ていきます。様子を見るというのは、糞の中に寄生虫がいるかいないかをよく確認します。実際私の場合は薬を3回ぐらい投与した後、やはり不安になり病院に連れて行きました。糞の中に寄生虫はまだ残っている状態でした。病院の先生に伺ったところ、薬は問題ない、このまま、薬をあげて10日休んでを繰り返し様子を見てくださいと言われました。それでまた、虫が減っていかなければ別の薬を、考えていきましょうということでした。結論から言うと、私は駆虫することを諦めました。それはカエルのダメージが大きいためです。そして様子を見続けました。ごく稀に寄生虫が出るといったことがあるくらいです。おそらくお迎え直後の新しい環境にカエルは慣れることができず、体調も良くなかったのかもしれません。あくまでこれは私の経験した事例です。どうしても寄生虫を見つけた直後は焦ってしまいます。一度病院に行くことも良いかと思います。
いろいろ説明が聞けたことで、私は口をしないで様子を見るという選択もできたんだと思います。いかがだったでしょうか。ミヤコフキガエルの寄生虫に悩まれている方のある一例として参考になれば幸いです。ご視聴ありがとうございました。